マジか。まだ出る。ポンプや。
ちょっと待って、借りに行ったんですよ。はい。じゃあ、当たりますよ。あ、もういいですよ、もう。OK。
戻ります。いいですか？勢いよく回ってるからだって800回転しますもんね。アイドリングでも800回転。
う